大きな木を、先端の木なんですけど、これキクラゲがめっちゃ入ってるんですけど、切ってきたやつを製材してます。これもう半分以上終わってるんですけど、これぐらいあって太かったので、ひとまず製材してます。で、すごいいい木が出てきて、取るつもりはなかったんですけど、あまりにもなんかかっこよかったので取ってます。で、これで製材してます。バーは70センチのやつです。